列車はもう間もなく盛岡に到着いたします。それでは車内放送をお聞きください。まもなく盛岡、秋田新幹線、山田線、金輪線、七和湖線、岩手新幹線とお見のお客様は忘れ物のないようお忘れください。盛岡の次は新青森にお会いします。